いやー、マジっすか、マジっすか。今年の戦力外、ジャイアンツの戦力外やけど、マジで一軍で使えねえなって思ったら、ほんまにバッサリいってるよな。てな感じで始まりました、小山翔平ベースボールチャンネルです。今日も最後まで見ててください。よろしくお願いします。はい、今日はですね、先ほど、まぁ、ちょっと速報というかね、いう形で出てましたけども、まぁ、ジャイアンツの、高橋優希選手ね、と、まぁ、鈴木康平選手が、まぁ、新たに、まぁ、戦力外になったというところで、まぁ、それについてね、ちょっとお話していきたいなというふうに思ってます。はい、お話しする前にですね、まずちょっとみんな聞いてください。お願いします。みんな聞いて。今年中にね、チャンネル登録数5万人。500人違うよ。5万人をね、今目指しておりまして、まだちょっと届きそうにないんですけど、ちょっとね、ほんとまだの方いらっしゃいましたら、チャンネル登録ポチ、よろしくお願いします。はい、じゃあですね、ちょっとお話ししていきたいと思うんですけど、まあ今冒頭に、まあ、一軍で、使えねえなと思った選手結構切ってるよっていうお話しましたけども、本当にそうかなっていうふうに思ってます。まあ先日、まあ菊田選手だったりとか、まあ石田選手だったりとか、まあ白木選手とかもね、白木選手か。っていうところも、まあちょっと、戦力外になったりとか、してましたけども、まあ共通するところはですね、やっぱりこう、まあ怪我であったりとか、もそうですけども、一軍で、まあ出場がなかったりとか、そういう形でね、まあ戦力になってないなっていうふうに判断された選手は、結構今年クビになってるんちゃうかなっていうふうに思ってて、まあ今日紹介する高橋優希投手であったりとか、まあ鈴木康平選手もですね、まあ非常に、昨年とかね、まあ高橋優希投手に関しては、まあ2桁勝った時もありましたけども、まあ今年というところを見た限り、まあどちらもね、一軍登板がなかったというところで、まあそういったところで、まあ結構今年嫌いでる選手は、そういった共通点があるんちゃうかなっていうふうに思ってます。はい、じゃあですね、ちょっと見ていきたいと思うんですけど、まず高橋優希投手ね、僕実は、バッテリーを組んだことはあるんですね。はい。めちゃくちゃいいやつでね。まあ、性格面からするとね、めちゃくちゃいいやつなんですね。はい。いいやつですね。特にいいやつ。で、気持ちというところに関しては、ちょっと弱かったかもしれないです。うん。気遣いとか、結構、そういった形でできる選手ではあったりとか、しっかりね、本当に人間的なところっていうのはしっかりしてた選手なんですけど、まあ逆に、まあプレーというところを見たらね、ちょっとこう、まあ遠慮しがちというか、まあなんか記事とかにも上がってましたけど、まあイップス感みたいなね、ところありましたけども、まあ、若干持ってましたよね、イップスというか。僕がいた時から、まあ、例えば、党内連携とか、あるんですよ、練習ね。あったんですけど、まあ、ちょっとどちらかというと、こう、近い距離を投げ、例えば、ピッチャーゴロを、まあ、ピュッて投げれないというか、ピッチャーゴロをファーストに投げるまで、ちょっとこう、まあ、ジョグでというか、こう、トスをするような形でね、やったりとか、結構、まあ、そういう形で、近い距離を投げるのは苦手だったんですね。はい。で、まあ、僕がいた時はですね、まあ、コントロールはそんな良くはないんですね。どっちかっていうと、僕よく言ってますけど、まあ、真ん中に構えて、まあ、散らばってくれて、みたいな感じですね。だから、バッターからしたら打ちにくいんですよね。どこ来るか分かんないから。怖いじゃないですか。どこ来るか分からないからね。左でも、左対左とかでも、普通に顔元バーンって、真ん中構えてるのにバーンって行ったりとかするんで、逆に、それが良くて、バッターは結構踏み込んでいけないんじゃないかなって思ってたんですね。で、彼はですね、まあ、非常にまあ、スライダーであったりとか、まあ、いろいろ、球種も投げるんだけど、まあ、一番ね、スクリューというか、まあ、右ピッチャーで言ったら進化ですよね、っていうところが、一番まあ、伝家の宝刀というか、まあ、それが一番良かったんですね。まあ、特殊球ですよね。で、まあ大体、スクリューで、三振を取ったりするっていうところはね、結構映像で見たことある方いらっしゃるかもしれないですけど、まああのボールっていうのが、まあ彼を支えたボールだと思うし、まあもしあれがなかったとしたら、まあもしかしたらジャイアンツのドラ1に、選ばれてなかったかもしれないんで、それぐらい彼を象徴するようなボールだったんじゃないかなと思います。で、まあね、昨年とかもそうですけど、もうその前の年もそうですけどね、2年前とかもそうですけども、まあ、原監督とかね、結構こう、再生させようというか、まあこう、もともとね、2桁、2021年ですか、2桁勝ってるわけですよ。11勝9敗ですけど、まあ2桁勝ってるというのがあるんで、やっぱりこう、それぐらいの能力があるというところで、まあ昨年も、その前の年もですね、まあ、一軍で、ちょいちょい投げてたんですね。ただ、やっぱりこう、あまりこう、ピリッとしなかったというか、
まあ先発でっていうところでしたけども、まあ次はね、第2先発みたいな形でね、調整させたこともあったし、いろいろね、こう、首脳陣も再生させようというところでいろいろやってたんですけど、まあなかなかうまくいかずというところで、今年の成績見ても、まあ1軍で登板ないですね。で、2軍で2試合しか投げてなくて、防御率6点台、6.00 というところで、まあほぼね、3軍で過ごしてるっていうところがあったんで、まあ僕も前言いましたけど、まあそろそろ首かなっていうところはあったんですけど、まあ実際、まあ首になったというところですね。はい。で、まあ、ドラフト1位が結構クビになってるというところあるんですよね、ジャイアンツね。まあ、僕の、入った年の桑原もそうですし、桜井さんもそうですし、まあ、この勇気もそうですけども、結構そのドラフト1位がね、クビになってるというところがあるんで、やはりそこがね、戦力になっていかないと、チームとしてはやっぱきついなっていうところがあるんで、そこはね、3年連続かな、ドラフト1位が。この、桜井、桑原、高橋幸というところで、全員クビになってるんで、それはちょっとしんどいなってところある、と思います。そこがね、しっかり活躍してたとしたら、結構ね、ピッチャー大国というか、ピッチャー王国作れたかなと思うんですけど、そこがね、やっぱりこう、うまく働いてないっていうところがね、ジャイアンツの、まあ、ドラフトの失敗じゃないけど、まあ、失敗から、失敗やね。うん。まあ、桜井さんでもね、まあ今、社会人でやってるし、桑原も今ソフトバンクでやってる人。で、勇気はどうなるか分かんないけども、まあ、どこか拾ってくれるか、それか、ジャイアンツの職員になるか、それはちょっと分からないけども、まあ、そこはね、ちょっとドラフトの誤算だったところじゃないかなって思います。で、鈴木康平投手ですけど、鈴木康平投手も、まあ、今年ね、登板がないと。1軍での登板なしで。で、まあ、2軍で、まあ、30試合、防御率 2.37、0勝0敗というところで、まあ、二軍ではそこそこ投げてるんですね。ただ、それでも、まあ、一軍に上がれないっていうところは、まあ、層の厚さ、リリーフ陣の層の厚さもそうですし、やっぱりこう、まあ、保険じゃないけど、まあ、結構補強したじゃないですか。巨人でね。めっちゃ補強したじゃないですか、リリーフをね。で、あれって多分考え方として、その、いっぱいある程度補強して、まあ、全員が使えるわけじゃないし、まあ、全員がダメなわけでもないから、こう、うまく運用していこうという形でちょっと数を多く取ったと思うんですね。で、その中で弾き出されたっていうのが、まあ、鈴木康平投手かなというふうに思うので、まあ、そこは、まあ、仕方ないから、まあ、年も30歳かな ?31 歳とか、そんなぐらいなんで、ちょっと厳しいところはあるんで、クビになったんちゃうかなって。まあ、コントロールもね、結構悪かったりは結構したんでね、去年ね、まあ、一軍投げてましたけども、僕もね、まあ、おい、なんなんこれみたいな。球速いけど、絶対ストライク入らへんけ、みたいな感じで、ブチ切れたこともあったと思うんで、やっぱそういう印象とかね、覆せなかったっていうのも、まあ、クビになった要素かなって思います。で、まあ、23年、去年はですね、まあ、33試合投げてるんですね。でも、防御率が 6.59。で、13ホールド。うん。結構投げてる、結構チャンス与えてるね、去年ね。だけども今年ゼロというところで、まあ、まあ、今年のクビになってる人の共通点からすると、まあ、クビになっても妥当かなというふうに思いました。はい、で、今、第一次戦力外という期間なんですよ。で、この間も、まあね、菊田選手とか、っていうところを、まあ、紹介というか、動画にしましたけども、今実際、まあ、育成合わせても、まあ、結構クビになってるんですね。振り返っていくと、試合がで言うと、菊田、白木、石田、高橋、鈴木。うん。試合がで5名クビになってるんですね。で、育成で言ったら、山崎、小沼、笠島、川崎、前田、加藤、岡本というところで、全員で12人かな。7、8、9、10、11、12人ですね。12人クビになってるというところで、まあまあ毎年新しい人が入ってくると、ただやっぱり枠があるんで、やっぱり出ていく人もいるというところで、非常に、まあシビアではあるんだけども、分かりやすい世界かなって、使えないと思ったらクビになるし、使えると思ったらずっと折れるしっていうところで、まあこんなシンプルなことはないかなとは思いますけどもね、はい。まあ僕もクビになってる身なんでね、なんとも言えないですけど、まあそこはね、まあ新たな人生であったりとか、他球団に拾われたりとかいろいろあると思うんで、頑張ってもらいたいなというふうに思ってます。はい。で、今年のね、先ほど言ったじゃないですか。まあ、一軍で活躍できてないというか、一軍で出場機会ない人がほとんどクビになってるよっていうお話しましたけど、それを考えるとですね、まあ、僕、さすがに第一次戦力外はもう終わりだと思うんですね。で、第二次はですね、まあ、ドラフト後にあったりするんですけど、
まあそこの補強次第というかね、そこの、まあ獲得次第では、危ない選手いるんちゃうかなと思ってて、まあ一軍で今年、登板であったりとか、打席というかね、試合出場してない選手が、結構いるんですね。その中でも、まあ近藤投手と、まあ馬場投手っていうのは結構ね、危ないんちゃうかなと思ってて、今年二人ともね、近藤投手に関しては一軍登板なしだし、馬場投手に関しても一軍で一試合しか投げてないんですね。っていうところで、戦力になってくれるかなっていう、まあ現役ドラフトと、まあ、金銭ドラ、トレードできましたけど、まあ実際なってないというのがあるんで、まあ非常に、まあこの二人も第二次戦力外以降でですね、クビになる可能性高いかなって思うし、まあそれはドラフトのね、獲得、例えばピッチャー取れたと、いうところがあったとしたら、多分おそらく真っ先にクビになるかなというふうに思うんで、まあ非常に厳しい世界ですけども、まあそのね、まあそれも、プロ野球の、まあ、醍醐味じゃないけど、その、まあ、厳しいところでもあるけど、うん、なんかまあ、面白いところというか、まあ、表現難しいですけど、まあ、そういう、世界なんだなって改めてね、毎年感じさせてくれますよね。はい、てな感じでですね、今日ね、戦力外、まあ、出たんで、ちょっと動画しようかなと思って、撮らせてもらいました。まあ、特に高橋祐希投手に関しては、まあ、一緒にやっていたし、バッテリーもね、2軍から3軍とかでも組んだことあるし、うん、だから、実際、一つ下なんで、年齢で言うとね、一つ下なんで、すごくこう、悲しいというか、勇気もとうとうかっていうふうにね、思いましたけど、まあ実際、もうここ数年ちょっと危ないなっていうところあったと思うんで、まあ、ね、まあ、球団職員になるのか、他球団が拾ってくれるのか、それはちょっとわからないですけど、まあね、大事、二次の、人生っていうところをしっかりね、楽しんでもらえたらというふうに思っております。はい、そんな感じで今日終わっておこうと思うんですけど、チャンネル登録者数ね、5万人目指しますんで、チャンネル登録ポチ、高評価ボタンなんかもポチ、通知のボタンあるみたいなんですよ。通知のボタンもポチっとしていただけると非常に嬉しいと思います。はい、そんな感じで今日終わっておきます。いつもありがとうございます。これからもどうぞよろしくお願いします。そんな感じで今日終わっておきます。じゃあ、バイバイ。